ンパスちゃん。はい、皆さんおはようございます。おはようございます。いいお天気ですね、皆さん。はい、どうですか、今日の体調は。絶好調。絶好調ですね。はい、バッチリですか。はい、はい、しっかり、体調を整えてまいりましたので、それでは今から会場の方に向かいたいと思います。それではせーの、行ってみよう。あ、ジムさん、どうもおはようございます。おはよう、よろしくお願いします。大御所みたいな感じ。今日はね、買うなら岩手のお米、美味しいお米フェアということで、新米フェア、はい、はい、今日はご一緒させて、新米記者の一本で。新米記者で聞いたことない。この後リハーサルに入りますので頑張ってください。よろしくお願いいたします。大御所みたいに見守っております。いやいや、大御所です、大御所です。見守っております。よろしくお願いします。行ってきます。いただきますセレモニーのリハーサルが始まりますでございます。さあ、コトさん、いただきますセレモニーね、大役を仰せつかりましたけども、意気込みをお願いします。はい、岩手の美味しいお米をおこ…いいよ、緊張してんの。緊張してんの、珍しいね。はい、どうですか。頑張ります。頑張ります。はい。おにぎりを食べたいと思います。皆様、おにぎりを2つお取りください。それでは、監査知事、よろしくお願いします。ありがとうございます。いただきます。美味しそう。ゆりさん、美味しそうですね。はい、マー君先生も食べたいんですけど、ダメですか。コトさん、美味しそうですね。マー君先生も食べたいんですけど、ダメ。ダメですか。あ、どうもコトさん、今日は何の日なんですか。ハロウィン。ハロウィンということで、今日はこっちになんか物欲しそうにしてる人たちがいますけど、どうしたんですか皆さん。何かおねだりでもしようとしてるんですか。コトさんもあっちでモジモジしてますけど、せーの、トリックアートリート。わー、すごい。え、あ、すごい、このわー、ちゃんとお礼言わないとね、これ。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、けど俺言わないパターンなのか、ハルミって。ハルミってどんなやつ、よく分かってない、マー君全然。子供がお菓子を大人からもらう。大人じゃないけど、こっち。子供が子供からお菓子をもらってますけど。面白いですね。ブラックサンダー、先着3名。ブラックサンダー、先着3名様。ブラックサンダーってさ、今キッズの間で人気なんですか。おいしい。
美味しい。カナッチ好き？ブラックサンダー好き。そうなんだ。コーラみたいな味。どんなやつ見せて見せて。ハロウィン用です。今ってさ、駄菓子屋さんとかある？ある。ある。近くにお店がない。食堂みたいな。ああ、食堂はいいですね。食堂好きですけど。で本番に向けて。トトネさん、本番に向けて一言意気込みお願いします。頑張ります。はい、あ、言ったん笑顔で頑張りたいです。おー、はい、ルイージさん頑張ります。はい、じゃあカナッチ頑張ります。じゃあ最後ルルさん締めてください。間違えないように頑張ってる。おー、すごい。もう間違ってもいいんですよ、もうみんな楽しくね、笑顔でやってくれれば。じゃあ本番の舞台まで時飛ばししましょうか。せーの、行ってみよう。時飛ばし。はい、じゃあみんな頑張ってね。はい、はい、じゃあみんな頑張ってね。はい、みんな頑張ってね。はい、頑張ってね。はい、頑張って。あよろしくお願いします。あ、はい、直前の楽屋テント舞台袖でジャジャン、ミカです。あ、でいつも出ましたね、ミカちゃん。衣装もお米にちなんだ感じですか？白い感じにしましたけれども。あ、そうですか。なんか目が疲れてる感じですけど、なんかニコニコがなんかいつもと違う。本当ですか？多分目の前にマサヒロ君しかいないからだと思う。どういうことやね。今回はこの新米フェアに、合わせまして、なんと新ソングをアンダーパス書き下ろしをさせていただいたということで、今日お披露目ですよ。米、はい、愛を込め。あ、違う。そっちじゃない、どうですか、私これ似合ってますか？あ、そういえばミカちゃんこれね、はい、どうしたんですかそれ？これはあの歌を歌うときに飛沫が飛ばないように、はい、マウスシールドを初めてして歌うんですけど。あ、マウスシールドね、はい、似合ってますよ。いいですか？うん、まあ、あの初めての体験なんでね、はい、これも含めて、はい、マイクとの兼ね合いなんかもね、はい、
近いですね近くない？マー君です。見たことある角度これ。みんな岩手のお米新米最高だから絶対食べてよ。行ってみよう。それではここからは皆様おなじみのアンダーパスのお二人とアンダーパスキッズの登場です。今回岩手の美味しいお米のオリジナルソングを作っていただきました。それではアンダーパス、アンダーパスキッズの皆さんよろしくお願いします。半分隠してるなんてもったいないなと思って今日はね、まあ、やっぱりねここは持参しないように今日はねうちの、スクールのキッズダンサーのみんなと一緒にすごい可愛かったし、かっこよかったんですよ。あ、自己紹介から、はい、自己紹介
ルイージーです。はい、ルイージー。あ、やんないの？ルイージーです。じゃあもうご挨拶しよう。クラスのことです。いい子。できました。本番でテンション上がったらやっぱりしっかりできるよね。あのリハーサルの時ずっと、はい、いやー、ゆけいさんありがとうございます。アンパスちゃん初登場いただいたんで、もしよければありがとうございます。あのチャンネルご覧の皆さんに、自己紹介などをいただけると。改めて、料理研究家の晴澤ゆきえさん、よろしくお願いします。エプロンして見てもらうと分かるように料理を教えています。またお菓子作りもやってますし、この子たちみたいにキッズにも教えてますので、ぜひみんなのクッキングレッスンっていうのを検索していただけると様子も分かりますので、ぜひ見てみてください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ということでね、ぜひ料理研究家の晴澤ゆきえさんのいろいろ情報もこちらこの動画のね概要欄の方にも載せさせていただきますので、ぜひチェックをいただいて、本当にね子どもたちから大人の方まで大人気の教室なんでね、まだ入会とかはできる状態なんですか？募集中ということなんでね、ぜひ概要欄の方から情報を取っていただければと思います。よろしくお願いします。改めまして、岩手のアイドルフジポンさん、お疲れ様でした。お疲れ様です。いやー、岩手の新さん前の PR イベントだったんで、はい、もう今まさにもうお米の中にポンさんがいる感じになってますよ。白いから白で、はい、私はここにいるよ。何設定ですか今日は？はい、何設定ですか？のんちゃん設定。私今日のんちゃん設定。さあ皆さん、岩手のアイドルフジポンさん、じゃあご挨拶してください。かなっちです、お願いします。かなっち、かなっち、かなっち、はい、お願いします。ゆるちゃん、イエーイ、はい、じゃあこれ最後おじゆったんです、よろしく。はい、ほんとです、よろしくお願いします。お願いします。そしてじゃあ、はい、じゃあ最後、はい、ちゃんと画角入ってね、はい、ルイージー、おルイージールイージーなの、もう一回ルイージーです。ちょっと おじけついたぞ。絶対今キノコを取りに行って。素晴らしい、はい、よろしくお願いします。 YouTube クラス、 YouTube ネームっていうのがありまして、あ、なるほど、はい、ポンさん、お疲れ様です。今日岩手の新三昧のイベントでございましたけども、うん、今日も素敵なスーツでお召しになって、はい、はい、なんだろうね、まさひろくん喋ってるとなんかテンションが下がってる。やめてください先輩。子供たちの前でリアルなやつやめてください。ごめんそれは飲みの席の時だけ。ごめんごめん、嘘だから今ね。すごく、あ、本当ですか、はい、お米のお玉最高でした。ありがとうございます。おにぎりも美味しそうだった。いや、おにぎりめちゃ美味しい、ね、さっきね、ちゃんと感想ね、フジポンさんにも教えてあげて。美味しくて感動しました。おー、おにぎりの味が合ってたし、おにぎりの模様っていうか、なんか金箔みたいなのなんか貼ってるやつもあったし、美味しそうに見えるし、美味しかった。おー、実際美味しかった。いや、ありがとうございます。ちなみにフジポンさん、改めてワンコラジオの方をね、はい、今度は YouTube で復活ということで、そうなの、おめでとうございます。イエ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 イ、ね、こちらのワンコラジオサードシーズンになるわけですね、はい、はい、こちらの方もね、ぜひ皆さんチャンネル登録いただいて、まあ、僕らアンダーパスもう、ね、すぐに登録させてもらいましたけど、アンパスちゃんの方にも概要欄で貼らせてもらいたいなと思ってます。勝手に大丈夫です、そんなこと。大丈夫、ありがとうありがとうございます。女社長みちこがすごいことになった、はい、岩手の女社長みちぽんさんと岩手のアイドルフジポンさんの最強タッグで、楽しいこと盛りだくさんになること間違いないと思うんで、皆さんで一緒に、いろんな、ね、角度でから岩手、あ、そうですね。じゃあ締めちゃう。
いいと思った方はグッドボタン、そしてせーの、チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくね。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。